れは砦のアートギャラリーですね。期間によってアートギャラリーの展示物が変わっちゃうので、交換するサイクルはちょっとわからないんですけど、ブログなんかで確認すると、6、7年前のブログと確認すれば展示物が変わってるっていうのはわかると思うんですけど、向こうにもありますけど、向こうは後で帰りにしましょう。今2時15分ですね。14時15分。砦駅東口かな。こっちが桜坂ですね。桜坂。考えてみたらスイカなんですね。スイカだから切符買わないで通り抜けができますよ。これはこっちでいいのかな。 IC これでいいのか。 IC 専用。お問い合わせは正面のインターホンをご利用ください。インターホンは展示案内板です。最近電車に乗らなくなっちゃったから乗り方が忘れちゃったっていうより、カードを使う時代じゃなかった。オレンジカードの時代でしたから。これは時間が、これはここからでいいのかな。上の東京方の近く、鳥居から乗ったことないから分かんないんですよ。赤塚からじゃないと、高塚水戸。快速上野行きです。発車までしばらくお待ちください。来てた。これは東京方面だと思うんですけど、これで行っちゃおう。上野だから時間が書いてないな。
時間って今ブームですけど、時間がブームですよ。時間がそうどこの時間かわからないですけど、帽子が似てるな。帽子が時間に似てますよ。